皆さん、こんにちは。ラブラトリーカフェへようこそ。Welcome to the Laboratory Cafe. It's the radio show and podcast where local university professors, like myself, have informal chats about issues of the day. So grab a cup of coffee and join us for the next 30 minutes or so. これ、ラブラトリーカフェという番組ですけども、大学の教師と一緒に喫茶店とチャット飲みながらコーヒー飲みながらの雰囲気を作りますけど、それぞれの教授来ましていろいろな話しますけど、よかったらコーヒー一緒に飲みながらチャットしましょうの感じですけど、今日は私エリックホストになりますけど、エリック・ハーキンさんですけども、アメリカ人の福知山公立大学の准教授です。もう一人いますけど、もう一人はね、福知山公立大学の准教授の加藤光雄です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、いたします。じゃあ皆さん元気ですか？私が疲れた、なぜ今朝、初めての、運動会参加しました。はい、日本の、娘が1歳ですけども、1歳も運動会も参加することがびっくりしました。僕もびっくりしました。なんかできたんですか？すごい、なんかできました。あ、そうです。1歳ですけども、なんか走りました。走りでもないけどレースみたいですけど、はて途中で止まってなんか空見たんですけど、あ、なるほどね。感じですけど、ちょっと曇ってるなみたいな。あと他の両親なんかいろいろやってますけど、親御さん大変そうですね。一緒になんかいろいろやってますけど、楽しいですけど、音楽やったりとか。でも教員の準備の大変そうです。そうですね。私宮津の、中学の時代に、その運動会の準備も手伝ってましたけど、それも大変でした。中学校の英語の、そうです、を教えてたんですよね。それだから今汗かけて、中に来まして、なるほど、シャワー浴びて、シャワー浴びずにもうそのまま、そのままね。ままで。あ、そうですか。それでまだ筋肉痛ではない。明日ぐらい。まだ分からない。まだ分からない。で、先生どうですか？僕はね、昨日は大学の説明会で何杯行って、行く間になんかまあいろいろ学部長の平野先生、今日ちょっと声の出演するんですけど、平野先生といろいろ話したり、まあ高校の先生来て説明会来られたんで、まあ大学の説明したりしてましたね、昨日はね。で、今日は来る前はエリック先生、まあ似たような感じなんですけど、福知山のフルマラソンに応募してるんですよ。大学でね、こう何人かでまとめて申し込んでるんですけど、なんかちょっと安くなるらしいですね。フルですよ。その経験ありますか？それがね、名古屋に何年前、7、8年前にハーフマラソン走ったことあるんですよ。ハーフマラソン、それも大変と思いますね。でね、年の真ん中でやるんでね、どんどん時間制限があって、で2時間半ぐらいやったと思うんですけど、それまでに走らんと、もう後ろにおるバスに乗せられて強制的に中止なんですよ。それは免れたんですけどね。でもそれから、まあ、運動不足もあり、そういう状況で大丈夫かなと、あと2ヶ月ぐらいで、まあ、朝と夜はフラフラしとんですけど、練習しとんですけど、なかなかね、これがね、走れないんですよね。で、今日はなんとか、ユラノガーデンぐらいから始めてずっとユラノガーの、周りをこう来て、でちょっとシャワー浴びてここに来たという、そういう疲れた、頑張ってください。私全然できなさそう。まあね、エリック先生もでも走った方がいいかなとは思いますけどね。そういうと思いますけど、皆さんお知らないかもしれないですけど、毎年福知山マラソンは、
あの富士山公立大学が全員ボランティアすることをさせるようなことになりますけど、みんな応援したりとか、あのドリンクを渡したりとか、そのことも私もあの毎年ボランティアやりますけど、毎年もあのすごいびっくりしますけど、例えば目が見えない人もできる人、すごいちょっと年上人も、私もなんか2倍ぐらい年上の人もできますけど、私も無理なことがすごいすごいと思います。僕もまあフルマラソンを走れるだけの体力は維持していきたいなとは思ってるんですけどね、なかなか体重も増えちゃって、それ大学生そのこと見たらあのいいことと思います。そうですね、まあ向こうの方が早いんですけど、まあそういう感じで、はいはい、よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあラブラトリーカフェという番組ですけども、はい、あの今まで、うん、その今何番目ですけど、6回目ですね。6回目、うん、最後、うん、最初がなんか番組の最後ですか。うん、あのこの個人パーソナリティの枠のラボラティカフェは全6回の今日が最後ですね、ま、来月からまたちょっと変わるので変身、そうです、変身ですね、あの、まあ、それはまたちょっと後でご紹介ということで、うん、今まで最初の1回目は、はい、その番組の何をすることが話ありました、はい、それは私たちだけのことですね、うん、で2回目があの大学生4回生のホマン君、うんうんうん、参加しまして、うん、あの未来の教育の話がありました、うん、あのその教育で AR 拡張現実、うん、拡張現実ね、あの VR をどうやって使うと、うん、プロジェクトを話して、あの福岡まで、うん、あの発表しに来ました。去年ね、去年の話です。去年加藤先生も参加しました、うん、参加してましたね、あの加藤先生も発表しましたね。発表したけどなかなか発表あれね、基本的に英語でベースで発表の仕方もなんか普通の今まで僕が参加した学会と違ってたんで、それがやりづらくてね、国際学会だから、はい、そうですね、ほとんど英語ばかりです。そうそうそう、まあ、学生の方が上手かったんですけどね、実際でも加藤先生が地域へつなげるの AR 使ってみましたですね、はいはい、あのどこですか、薬のですね、薬のでちょっと使ってみてっていうのを紹介したりとか、この技術はポケモン GO、 ああ最近にすごい人気あったんです。最近私のちょくちょく電話がかかって、そのこと何かできますかと聞いてみますけど、ね、嬉しいですけど、なんか人気になってくれて、そうですね、でそれあの後には TED と TEDx の話がありましたけど、うんうん、あの TED の意味覚えてますか。 TED の意味、あの3回目のテーマでしたけど、テクノロジー世界、テクノロジー、エデュケーション、いや惜しい、みんなエデュケーションと思ったけど、エンターテインメント、あエンターテインメント D D 忘れました、ごめんなさい。デザイン、あデザインか、あデザインね、そう世界の一番人気とか、うんうん、夢な国際発表大会の感じですけど、はい、TEDx 京都の話ありました、地域のバージョンですけど、はい、一つのスピーカーを紹介しました、その人を覚えてますか。ね、だったかな、なんかソラちゃんの話が出てきたような、あはそうそうそう、西倉さんの映画監督は、はい、ハーフについてのドキュメンタリー作りました、あこちらで確かそんな感じの話だ、あのハーフ呼び方がどうなのかとか、うん、そんなそのダブルとか、ダブルの、そうですね、そんな話でしたね最近そ あの話もニュース出ました、うんうん、その先生ご存知ますか、あの日本 の、はい、あの女性の綺麗なコンテストありますですね、ミス・ユニバース・ジャパン、これあの2年ぶり、はい、ハーフの人が勝ちました、日本の代表になりました。日本の人とどこのハーフですか。あの去年がアメリカと日本、今年が日本とインド。インド、うん、確かになんか美人ですもんね。どっちも綺麗ですけど、ね、あのどっちも日本の代表になりますけど、世界のなんかコンテストになりますけど、はいはいはい、それあのその
陰でそのハーフの話が最近がニュースとか増えてますけど、それが私も気になりますけど、娘ができたので、そうですね、娘さんそれこそハーフですもんね、まあ、ハーフっていう言葉を使っていいのか怒られちゃうかもよくわからない、まあ、怒らないですけど、なんでハーフなんですか、あなたのハーフですかとか、そうですね、考えさせただけで怒らないです、怒らないです、アメリカではなんて言うんですか、よくミックスという言葉を使います。あなるほどね、なるほど、そうですね、その考え方が日本と外国でもアメリカの考え方がすごいなんかいろいろな国の、そうですね、それがもともとですもんね、うん、で、まあ、ミスユニバースの話出たんですけど、まあ、僕ちょっと旅行しとった時あって世界中で、ね、世界三大、日本でですよ、世界三大美女って、世界三大美女、美女ってわかります、うん、あの綺麗な人、うん、で確か国がね、ウクライナ、アルメニア、アルメニアってかな、アルメニアだな、あのコーカサスの方の、あとはベネズエラか、東ヨーロッパ、うん、あベネズエラ、あのサウスアメリカの方の、うん、ベネズエラか、コロンビアのあの辺りなんですけど、こう行ってみる、みんな3つとも行ったんですよ、あのベネズエラは行ってコロンビアの方行ったんですけど、行ってみて分かったのは、いろんなところからこう集まってるんですね、人種が、で混ざってるんですよ、なのでやっぱり綺麗なのかなと、いうのをねちょっと感じたんですよね。なので今後はやっぱり交流いろいろしてそういう風になってたらいいなとは思いますけどね。それ西久留さんのそのドキュメンタリーが、うん、あの DVD 出ますですけど、うん、あの地域の人を集まって、うん、あのそのあの 見ましょうかなと、うん、イベントまた作ればあのみんな教えてます。うん、あエリック先生か、うん、あの映画と西久留さんの知り合いなので、あ紹介するためにはも来てもらって、うん、あなるほどね、できれば参加してください、はい、じゃそれは今までですけど、うん、あの今から返信の話、うん、返信ね、10月から返信っていうことでね、時間ですか、そうですね、10月から、まあ、この番組を、まあ、大学、今はね個人パーソナリティの枠で僕とエイク先生が一緒にこうやっていくっていうコンセプトでやってるんですけど、まあ、10月からはお二人とも大学の広報委員に入っててね、うん、まあ、大学の広報もいろいろやっていこうって中で、そうそうそう、まあ、この番組自体をまあ大学のところで位置づけてやっていきましょうということで、予定としては、第2第4金曜日の、2時30分から3時ぐらいに、まあ、福知山公立大学ラボラティカフェということで、僕とエリック先生はあの第2金曜日がエリック先生、第4金曜日が僕加藤幸雄で、まあ、学生の前ちょっとこの枠で学生がやってたんですけど、その4年生のホマンが、まあ、司会をやりながら番組を作っていこうっていうのを、まあ、半年をとりあえずあの予定してます。でそれぞれの先生が、うん、テーマはほとんど決まりのことですか、うんうん、決まってますね。加藤先生のテーマ、僕のテーマの方が、まあ、11月にあの日本観光学会っていう学会を、まあ、福知山でやるわけですけど、ホストしますね。そうですね、でそういうのもあって、まあ、あと海の京都だったり DMO っていうのがもうできてきているので、あすみません、 みんな DMO の意味多分わからないと思いますけど、ディスティネーションマネジメントか、マーケティング、うん、オーガナイゼーション、そうそう、で地域のエリアの観光のためには管理することですか、そうですね、そういう組織が出来上がってきているので、まあ、そういうことも含めて、まあ京都北部、まあ、北近畿も含むあの広げた観光について、あの今回新しい教員の方いろいろ来てくれたので、そういった教員の人を招きながら観光について話していこうというのが第4金曜日の方、僕の方のテーマになってますね。でエリック先生の方が、あ私が、まあ、日本に来る前にはマイクロソフトのことをしますですけど、うん、ほとんど職歴があの、うん、IT のことですけど、うんうん、日本で来た後には先生になりますけど、うんうん、その2つ合わせて未来の教育とか、うん、例えば
e ラーニングプログラム作ったりとか、はい、地域とメンバーと一緒になんか学ぶとか、はい、あのみんな勉強のためにはツール、うん、だからスマホのツールを紹介することもしたいと思いますけど、うん、例えば先生スマホ、うん、スマホでスマホはないですよ、使わないですけど、はい、iPad ね iPad は今見ながらやってますけど、そのことあの勉強のために使ったことありますか？うん、あのプレゼンとかは、うん、iPad でとか、うん、あと、うん、そうですね、あとは資料なんかも PDF にして、うんうんうん、もう iPad の方で閲覧するような感じ、うん、ペーパーレス時代を少しずつ、うんね、あのね紙の管理がね苦手なんですよ、資料の管理が、うん、あれどこ行っちゃったかなってなる、うん、パソコンの方、うん、パソコンとか iPad の方だと、うんうん、フォルダーでね管理できるから、あのもう保存しやすいだから、あの紙の人数が増えちゃうのことがありますけど、その話もありますね、まあ、そういう程度ですね、うん、僕が使ってるのは。例えば私の授業の中には50人スマホを使ってるのことありますけど、うん、英語電子辞書のとかそのこともありますけど、うんうん、ゲストスピーカーとかあの地域のエリアの技術使ってるの先生と、はい、世界 の, あの先生のあのこのエリアの使い方の紹介することを、はい、あの続けたいと思います、うん、いやいやいろいろ聞いてて面白いなって言ったら、知り合いでエリック先生の知り合いでなんかあのあアラスカでしたっけ、アラスカあらなんかアラスカだったかな、なんか、遠隔教育で、あいろいろありますけど、最近がイランのイランの2人の先生なんか交流ありますけど、AR のことをなんかコースを作ってますけど、大阪風の英語教育のために AR を使っての、教材を作るのことです。でもアラスカのあまりないと思います。ない、アラスカの話なかったでしたっけ、あの遠隔授業でも小学生とかが全然こう小学校行けないから、あそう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 、あの、うん、あのようやく分かってきました、あのそれがあの、うん、同じの大学院の、はいはい、あの知り合いのことをやってますけど、ドクターの方のね、そうそうそう、でその話聞いた時にここも結構田舎の方ってだんだん小学校に通うことができなくなってきてるんで、うん、そういう遠隔教育とかも今後発達していくんじゃないか、社会人の人もね学ぶこの機会っていうのが少なくなってしまうので、まあ、遠隔教育っていうのはこういう田舎の方にこそ、まあ、地方の方にこそ必要になってくるのかなってエリック先生と話してて思ったりもしてたんで、そういった話もね、うん、あのできればなと思いますね。さ皆さんあの教育技術の質問があれば、うん、あの私の Google で検索してなんか聞いてみてください、うんうん、そのいい質問だったらのラジオでその話しましょうかなと考えてます。そうですね、またそのどこ問い合わせ先みたいなやつも決めていかなきゃいけないですね、エリック先生に質問ですみたいな、うんうん、ラジオの中でじゃあ質問のある方はここまでみたいな、はい、そんないろいろイベントありますけど、はい、ちょっと紹介する、あの大学のこといろいろ頑張りますけども、あそうですね、あの特に今日、今日ですよ、今日ね9月17日土曜日にユラノガーデン、明智屋なんですかね、でいろいろイベントをさしてるんですけど、そこで、まあ、第1回福知山竹林と、まあ、竹林と光のプロムナード祭祭りかなのを、主催が環境会議で、福知山公立大学も主催をしています、うん、で平野学部長、学部長の平野先生があの関わってて、今日、1時からこのあと1時からイベントをやるんですけど、それをあの実際平野先生から紹介してもらおうかなということで音源を取ってきたので、あのじゃあちょっとよろしくお願いします。今週の土曜日、9月17日にですね、ユラノガーデンの近くに、実はジャガハナヤブというですね、まあ、通称明智ヤブという、竹林があるんですけども、そこで夜灯籠を飾るというイベントを行います。これ私たち竹林と光のプロムナード祭とこう言っておりますけども、まあ、今まであまり知られてなかったその竹林を、
子どもたちの作った和紙で作った灯籠で夜飾ることで、まあ、何か幻想的なですね、素晴らしい場所にできないかという企画です。これは福知山の環境を守る市民の会として環境会議と、それからこの4月にできました福知山公立大学の学生たちが一緒になって進めている活動です。で具体的には福知山の小学校中学校の子どもさんたちがですね、地元で伝統的にある和紙を使いまして、その和紙による灯籠を夜その竹林の周りに飾るというイベントです。これは皆様ご存知のようにちょうどこの日に三日天下というですね、青年会議所がやっておりますイベントがありまして、これは由良のガーデンでいろんな音楽をやったり楽しい会をやるんですが、ちょうどその同じ日にこの竹林の周りでやることになってます。でちなみに午後1時から3時までは由良のガーデン隣の親水公園で子どもたち先着30名までなんですけども、来ていただいた方に、こちらで材料を用意しておりまして、その灯籠を作る工作教室が開かれます。そして、作った灯籠を、まあ、希望者は早速その日の夕方、その竹林の周りに飾りまして、夜6時から8時ぐらいまで、その幻想的な光のイベントを楽しもうと、そういう会です。ぜひお暇がありましたら、立ち寄っていただければと思います。なおもし当日すごい雨が降りましたら、また延期になるかと思いますが、その場合はまた追ってご連絡したいと思います。よろしくお願いいたします。はい、平野先生ありがとうございます。ありがとうございます。その祭りが、うん、3年ぐらい前に、うん、福知山花火大会が事故がありました、うん、亡くなりましたですけども、うん、福知山公立大学のそれぞれの先生がその代わりに何かアイディアあったら、なんかその代わりになんか作りたいの頑張りましょう のなんかいろいろありましたですけど、これは平野先生のアイディアですが、素晴らしいと思います。そうですね。で特に今これから1時からのイベントが1時から3時で子どものための灯籠工作教室っていうのがあるので、先着30名で、これに説明をまた平野先生からしてもらおうかなと思います。よろしくお願いします。皆さんその竹林のイベントというとですね、よく京都の嵐山の、竹林が非常に有名で、夜なんかも非常に素晴らしい夜景になるんですが、まあ、福知山の竹林というのもですね、知られていないんですけども、なかなかその自然の中にある素敵なものなんです。でまあ、私どもは別にお金はかけてないんですが、子どもたちが作ったその灯籠を飾るとですね、これが普段見ている風景とはまた違って非常に幻想的な風景になります。でこの親水公園で1時から3時まで、その灯籠工作も工作教室もやってるんですが、それも全然難しいものじゃなくてですね、和紙にまあ、子どもたちが使っている消しゴムですね、消しゴムを正方形に切って、そこにちょっと模様を彫刻刀で彫りまして、それをスタンプ台でですね、和紙にどんどんハンコのように押していくんです。まあ、そうするといろんな模様ができまして、これがなかなか結構日本的なですね、素敵な模様が随分簡単にできるんですね。でまあ、こういったことで、子どもたちがその、灯籠作りを楽しみながら、またその自分で作った灯籠を、夜景として楽しむという会であります。はい、平野先生ありがとうございます。はい、ありがとうございます。今夜のぜひ興味あればコミュニティの美術的なイベントありますけど、うん、福知山城の隣のユーラガーデンという場所にぜひ参加してください。そうですね、平野先生紹介してた学部長なんですけど、なんかこう研究室で灯籠を作ってるわけですよ、うん、何してんのかなと思って、何してんですかって聞いたら、この作ってるんですけどね、小学校こういうことをするのが準備、うん、この準備こそが教育なんだよって言ってて、何を言っとんのかなと思いましたけどなんかね、やっぱり成功体験させるためには、うん、
準備しっかりして、で、子供にはできるだけいいところを取らせてあげるというのがなんかポリシーみたいで、うん、じゃあ僕もあの部下なのでいいところだけくださいって言ったんですけどそれは大人は挫折しなければいけないから、うん、そんなことはしないって言われてパーンと弾かれちゃったんですけどねじゃあ、エリック先生の方 あもう一つのイベントありますけど、うん、京都市内の10月16日に TEDx 京都の地域のイベントありますけども、12名のスピーカー決まりましたけど、半分世界から半分京都から半分英語半分日本語になりますけども、うん、興味あれば TEDxKyoto.com にぜひ見てください、うん、もう一つあるんですけど、そうですね、福知山公立大学として初めて、まあ、大学祭をするんですけど、ネーミングを、募集してます、募集期間が9月12日もう始まってますね、でから9月25日までになってます。大学の方にでホームページ見てもらって、メールの方送ってもらったりとか、ラジオで、メールアドレス、ここの、イカルさんの方の763@fmikaru.jp に送ってもらえれば応募できますので、もしよろしければ、大学祭、福知山公立大学が初めての大学祭のネーミングを応募してください。今までの大学の名前が不要祭ありましたけど、はい、なんかぜひいい名前が欲しいですね、うん、これはっていうねアイディアがあったらぜひ教えてください、うん、はい、じゃあそれぞれ今日は早く時間が終わっちゃったな感じですけども、はいはい、今までいなくいろいろ乱闘したもんねこれやってこれやってこれやって平野先生の音源とかね、はい、なかなか難しいなと思って、来月のちょっと時間が変わりますけど、うん、はい、今からのなんかもうちょっと詳しくテーマそれぞれの先生の話を、はい、発表したいと思いますけど、そうですね、じゃあ今日のラブレトリーカフェ聞いてくれたご清聴大きいですけども Thank you for listening あと30秒ぐらいありますからね、はい、Thank you for listening to the Laboratory Cafe. We enjoy having our thoughts given about the issues of the day, like you're sitting in a cafe with your favorite professor talking about this and that. Hope you finished your coffee.先生なんか最後の挨拶はありませんですか。なかなか時間考えてましたね、エリック先生しっかり。あと10秒ですけど、今回これで最後ですけど、全6回聞いてもらってありがとうございます、来月からはまた新しくなります。